あれだわ、あの。あの面白くねえならすぐにやめか。やる価値なし。ゲーム上すいません。次のゲーム、一旦切っても。ああすいません、なんかずーっとあれで、たまーに昨日、あの、人狼やって、一試合やったけど、その後は、はい、あの、アイソン続きで、もうつまんなかったっす。アイソンばーっかりで。面白くもなんともないもん。でもキャンプトンネルしかしないから。なんでいなくなった？俺に救助しろってこと？もう。どうせ、まあ、トンネルしか狙わないし、もうめんどくさい。はい！テーブルボードのとこに行った方がいいか。どこ行ったんだろうな。回復してやりてえけどな。推測するしかねえな。いいやろ。どこをつけてる？テーブルボード。よし、エブロード頑張ったな。短いチェイスでもペロちゃんのチェイスは美しい。毎度恒例行事。俺さ、罠いっぱいあるまんじゃねえよ。立て直せるなら立て直したら、いや、来そうだね。俺んとこに来ないと最後の時代が大変なんだよ。同じ動きになっちゃってんだよな。発電機視野に入れた方がいい。
それをしてもらうわ。そうだな、ペンネ。あ、白石。俺たちは上コース行こう。ええ、ここでフェンミのところがあるのは知ってる。ここ回そう。ここぐらい。こっちでもいい。回りゃいいんだ。罠を仕掛けるぞ。乗馬いるない。これやこれやヒロシャンダルバランスバスデブロードが願っているものはチームの脱出だから出る。だから感情は入れない。デブロードのために、やっぱ仲間のために、うん、だから俺がいればチームは勝つことをゲームしてるんだ。うん、強い心で逃げる。よし。約束環境だったらなんとかなるよな、ぐらいの。とんでもねえのがあんな。俺、盗聴とかも入ってた。俺、地雷爆破しか見てなくて。あれ？なんで、レイスのシルエット見えんだろうと思ったら、なんか、エイダさんがいたっていう、下にね、盗聴がいたっていう、入ってたっていう、びっくりっていう。下見てなかったんですよ。あれ、地雷爆破で蹴ってくんねえなー、くっそーと思ってたから、なんか、あれシルエット見えるなーと思って。びっくりっていう。本当にお体に気をつけてもらいたいなっていう。うん。